もぐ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 むぎゅーむぎゅむぎゅー。みんなコマンタレブー。今日はアンパンマンペロペロチョコ。わー、いろんなキャラクターがいるね。こっちは大きいチョコだね。しかもこれを使ってオリジナルのチョコも作れるみたい。じゃあ早速開けて食べてみよう。うわー、想像以上に大きいね。僕より大きいよ。それじゃあいただきまーす。もぐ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 。ふはー。食べたらアンパンマンの顔が出てきたね。まだまだ食べ足りないからこっちも食べちゃおう。ふはー。ごちそうさま。こっちも食べよ。じゃあもう全部食べちゃいます。もぐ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 。こっちはいろんな種類の棒が出てきたね。今日は食べるだけじゃ終わらないよ。なんとこの6本の棒とこのプレイドーの粘土を使って遊んでみるよ。粘土に棒を押し付けてオリジナルのメダルを作るんだ。まずはカレーパンマン。粘土をちぎってこねて棒を押し付ける。むぎゅー。完成。きれいにできたね。次はクリームパンダちゃん。むぎゅー。これもきれいにできたね。次はバイキンマン。むぎゅ。きれいだね。チーズチーズ。むぎゅー。かわいい。次はカレーパンマン。あれ、さっきもやったような。むぎゅー。いいね。最後はでっかいアンパンマンだ。むぎゅー。大きなメダル、金メダルだ。全部並べるといろんな色のメダルがあってきれい。あ、やっぱりカレーパンマンは2つあったね。今日はアンパンマンペロペロチョコとプレイドーの粘土を使ってオリジナルのメダルを作ってみたよ。みんなもチョコの棒を使っていろんなものを作って僕に見せてね。じゃあね、バイバーイ。アンパン